シークレットベース K ステーション、ミニミニ。皆さん、シークレットベース K ステーションミニミニへようこそ。隊長の近藤かな子であります。この番組では私が隊長、そして皆さんが隊員さんとなっております。隊員の皆様はこの番組を応援するためにも存続のためにも、ぜひメールをたくさん送っていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。さてさて、今日も暑いな、今日もかき氷食べたいなっていう気持ちでいっぱいでございます。ちなみに私の情報では、朝アイスを食べるのは体にいいという情報を昔手に入れておりますので、朝ピノアイス1個食べるみたいな生活をただいましております。ピノ美味しいよね。さてさて、今回はですね、人生初の体験、初体験をしてきた話をさせていただきます。なんかと思うでしょ、今さら人生初体験って何かと思うでしょ。まあね、ことの発端はですね、子供と公園で遊んでて、私しゃがんでいたんですけれども、子供が急にね動いたから勢いよく立ち上がったんです。まあ、そしたら頭の上に鉄棒があって頭を勢いよくぶつけてしまったんですよね。怖い、痛かった。でもね、その時はね、なんか自分のことより子供のことだったから、なんかあんまり気にしてなかったんだけど、なんかさ、ちょっと時間が経つにつれておかしいなーってなんか思って、ずっとなんかのぼせてる感じで、血とか出てない、外傷はなかったんですけれども、頭痛いし変だなーって思ってて、4日ぐらい過ごしたんですけど、そしたらなんかこう耳の後ろが腫れてきて、ちょっと耳の出っ張りの骨あるじゃないですか、そこら辺がすっごいもっこり出てたんですよ。で、触ると痛いんですよ。あ、ちょっとこれ一回病院に行った方がいいんじゃないかしらと思って、思い立ったが吉日と思いまして、夜にね思い立ったので、ちょっと夜に、21時までやっている病院がちょうどあったので、普通に夜間診療とかじゃなくて、普通に21時までやってる病院があったから、まあ、19時過ぎに行ってきて、それで、まあ、指紋診をしてもらって、先生が CT 撮ってみましょうって言われて、え、 CT とか撮ったことない、人生初体験と思って、CT 撮ってもらいました。脳みそパカンだなと思って、あ、見れるもんなんだと思って、それで CT 撮って、あれ、なんかちょっと今回のと関係ないかもしれないけれども、このちょっと白い影が気になるのでっていうことで、2つ目の人生初体験、1日に2つもしちゃったんですよ。 MRI を体験しました。いや、びっくりですね。先生曰く、外傷より頭の中が重要なので、念のためってことで、2つ CT と MRI をやっていただきました。でもその CT と MRI を見ても、まあなんかちょっと本当に今回ぶつけたところとは無関係なんだとは思うけれども、まあそれもわからないし、ちょっとね、骨なんだか生まれつきなのかわからないんですけれども、とりあえず紹介状を書くので大きい病院行ってくださいと言われて、あ、もうちょっともう後日行くのとかめんどくさいな、もう大変だなとか思って、まあいつまでに行けばいいですか、すぐ行くの大変だな明日とかと思ってたら、先生がこれから行ってくださいって、病院には電話しとくのでって言われて、もう夜ですよ、はい、夜に紹介状もらって、深夜じゃないか、
まあ、夜9時ぐらいに9時過ぎに大学病院に行くことになりまして、はいはい、まあ、頭痛いけど元気なんで、その深夜のね救急外来の受付の方にさ、あの、で患者さんはって聞かれて私ですちょっと気恥ずかしさ、なんか申し訳なさ、ちょっと元気なのに すいません紹介状なんか持ってきて、なんかこんななんか深夜外来とか申し訳ないです、救急外来申し訳ないですと思いながら、はい、もうちょっと、もういろいろ見ていただきました。はい、まあ、とりあえずね持っていた紹介状と写真とかで診断してもらって、まあ、そちらのね脳外科の先生もまあ大丈夫だと思うけれども4日後に来てねってことでまた行って、それでさらにまた1ヶ月後来てねってことになりました。いや本当もう今になっては元気なので、もう病院すごく待ち時間かかるし、もうやることもいろいろあるので行きたくないなっていう状態になってます。本当も全然大丈夫そうです。はい、あのちなみにですね、耳の後ろが痛かったやつは、その耳の後ろが腫れちゃったやつは、なんかぶつけた時の血栓が重力で下がってきて、それが腫れみたいになって、それが痛いんですって。でまあ、それはそのうち吸収されますからほっといてくださいってことで、まあ、それもね今はねすっかり吸収されて治ってきております。だから多分皆さんちょっとぶつけたり頭ぶつけたりすると、ぶつけた方のまあ左右どっちか、右だったら右の耳の後ろとかに多分そういう血栓とかが下がってきてちょっと痛いって時もあるかもしれません。それはそういう状況らしいです。はい、まあ、とりあえず見てもらって安心しました。いや、なんか深夜に病院行くと大変なことになるなってちょっと心底思いました。皆さんも頭上の上の鉄棒にはお気をつけくださいね。結構ママさんあるある、子育てあるあるではあるそうです。はい、それではここで一曲お聴きください。今回も引き続きですね、楠田敏行さんのデュエットアルバム With You より前回とは違うもう一曲のデュエットさせていただいた曲を聴いていただきたいと思います。それでは聴いてください。インターミッション。この脳に触れるシナリオ、そろお別れの時間です。この番組では皆様からのメールを大募集しております。普通のお便り、普通お便り、近藤への質問、お悩み相談などを募集しておりますよ。メールの宛先は k
K ステーションの X の DM から送ってください。X の ID はアットマークスペードパンダ3、アットマーク SPADEPANDA3、 数字の3となっております。シークレットにあなたのお便りがステーションに届くので、どしどし送ってくださいね。次回の締め切りは9月6日金曜日となっております。さあ、今回は楠田さんとデュエットさせていただいたもう一個の曲、インターミッション聴いていただきましたが、いかがでしたでしょうか。フルでも聴いてみたいと思った方はぜひぜひ With You チェックしてみてください。どうぞよろしくお願いします。さあ、次回は誰の曲流そうかな。やっぱり MGP さんかな。あ、そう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 、まあ放送的には1ヶ月前ぐらいになっちゃうのかな。MGP さんに2人新メンバーが加わって7人7人体制になったそうです。はい、久々の7人です。はい、いやもうこれからね、もうどんどんいろんな活動を MGP さん、ミステリーガールズプロジェクトさんはされていきますからね。オトメイトのあのゲームのオープニングとエンディングも担当されていますからね。これからの活躍がますます楽しみになってまいりました。いつかはね、新しい新メンバーさんにもお会いできたらいいなと思っております。いつも応援しております。頑張ってください。ミステリーガールズプロジェクトさんの情報は、公式のホームページもありますし、 X の方にもあります。さらに個人個人のメンバーさんの X もありますので、気になる方はぜひチェックしてみてくださいね。それではまた次回お会いいたしましょう。お相手は隊長の近藤かな子でした。まったね。この番組はターゲットの提供でお送りいたしました。MGP ログ、メインパーソナリティを務めるのはミステリーガールズプロジェクトの愛理です。よろしくお願いします。リスナーの皆様にはぜひ M ログで覚えてもらえたらなって思います。こういう自分進行で話をしていくのは初めてで不安でド緊張しているんですが、楽しんだもん勝ちだと思うので楽しみたいと思います。温かい目で、いや温かい耳で聞いてください。